こんにちは。こんにちは。板前チャンネルです。よろしくお願いします。もう本当ね、さっきちょっともう一本動画撮ったんですけど、その時に言ってましたけど、暑いって言ってます。暑い。暑い。はい。なんかほんま食欲減退しそうなんですけど、なんですか、無性にこう、はい、吉野家の牛丼が食いたくなる。ああ、汗かいてね。はい。王将とかね、はい、厨房のそうそうそう、カランカランカランってこうチャーハン作る時の、はい、なんか中華鍋をね、うん、こうなんですか、お玉じゃないですか、あれでガーッてやってる時の音、胃が肥えてって言ってますね。食った後ね、もうだんだん年齢とともに脂っこいものはちょっと後悔する時なんですけど、いやもう王将の餃子、はい、チャーハン、うん、それから吉田のね、牛丼、牛丼、はい、シンプルなやつでしょ。そう、美味しいですね。美味しいですね。そうです。いや、ね、はい、吉野家やったら、ほら、昔、まあ今も使われてるのか分かんないですけど、はい、うまい、うん、早い、安い、安い、うん、いや、うまい、安い、早い、うん、はい、うまい、安い、早い、はい、のキャッチフレーズとか、あります、ね、まあ、王将とかだったら、うん、餃子の、はいはい、餃子の王将とかね、はい、確かに。いや、もう、なんですか、餃子の王将って書いてる、赤い看板見たら、うん、ブラブラします。そうそう、ブラブラ、そうそう、無性に食いたくなったりとか、はい、もう吉野家の看板見たらこうオレンジを、そうそう、もう口が牛丼の口になっちゃって、うん、はい、いや、そう、キャッチフレーズってね、なんかこう、はい、すごいマジックやなと思うんですけど、うん、確かに、はい、いや、他の企業さんも多分ね、そういう特にまあ飲食とかね、そういう、はい、チェーン展開されてるところとかね、そういうキャッチフレーズつけられるところ多いと思うんですけど、はい、よくやっぱり中小企業とかは何やってんのってあんまりイメージできない、できないです ね、ケースとかって、まあそういう吉野家とか王将みたいに、うん、こうパッとイメージできるとか、それ聞いた瞬間なんか生きて食いてみたいなこう思ったり、はい、こうなんですか、パブロフの犬じゃないですけど、思わせるようなキャッチフレーズめっちゃ大事だと思うんですけど、まあ、その辺ちょっと林さんに事例を交えていろいろお話を伺えたらなと思うんですけど、はいはいはい、これ日本一のマーケターって言われてる神田正則さん、はい、はいはい、有名ですよね、神田正則さん、もう言ってますけど、はい、お客さんに、はい、僕はこんな仕事をする会社ですって宣言するのは非常に大事だって言ってます、分かりやすいと、うんうんうん、例えば先言った吉野家もそうですけど、トヨタでもね、はい、結局、まあ、あんなもうトヨタってもう車屋さんって誰が聞いても分かるんで、はい、ちょっとこうイメージ的な宣伝とかが多くて、はい、なんかファントゥードライブとか、はい、ね、まあ、要はドライブのファン、うんうんうん、とかそういうことなんでしょう、うん、ファンで楽しむ方のファンね、そうですね、はい、なんかで、なんていうんですか、フォービューティフォーヒューマンライフ、あ、ありましたね、はい、あれなんでしたっけ、化粧品でしたっけ、化粧品の ね、お会社ね、アナとか、はい、ああいうのもある意味キャッチフレーズなんですよ、はい、でもそういう姿勢とかそういうことやりますよね、ですけど、我々中小企業は名前知られてませんから、はい、どんな会社ねんってしてほしいんですけど、うん、やっぱ僕一つ事例で面白かったのはね、どう言ったらいいんですか、外壁を塗る会社、はいはいはい、これのキャッチフレーズが非常に面白くて、はい、塗りならお任せってなってた、はい、えってな、塗りならお任せ、何でも塗りますみたいな、ああ、なるほどなるほど、っていうことは何かというとね、外壁だけじゃなくて、はい、他も全部やる、塗るんやったら全部塗るっていう、あ、なるほどなるほど、車とかもそうやし、そう、まあ、場合によってはこう路面というか、はい、道とかそんなもんだよ、僕何かなと思ったら、実はですね、その塗る溶剤を売ってる会社やったんです、なるほどなるほど、なるほど、だから塗る作業の会社じゃなくて、はいはい、でもそこも紹介できますよっていう話で、はい、非常に分かりやすい、はい、塗ることに関しても全部言うてっていう、はいはい、分かりやすいことでしたんで、なるほど、こういうのが秀逸やなって分かりやすいじゃないですか、はい、これを皆さんもなんか考えるっていう、こういう一つと、それから住宅のメーカーさんが来ると考えたのは、皆さんの生活全般をサポートしますみたいな、うんうん、なんですけど、なんとかホームってなってるんですけど、はい、でそれ何か言ったら、家屋さんっていうポジションから、はい、皆さんの生活全般をサポートさせてくださいっていうポジションに上げてるんですよ。ということは何かと言ったら、そこにね、そこを僕一緒にやって
ってたんですけど、うん、あの滋賀県にある本屋さんでやったのは、はいはい、生命保険とか住宅ローンの見直しとか全部入れていった、はいはい、生活に関わること全部言ってください、はい、もうライフプランニングみたいな感じですね。そうそうそう、はい、で家はメインで売ってるけど、うん、これ全部やってるんですよ、はい、っていうことで、で業務提携を全部して、はいはい、そういうチームを作って、はい、お客さん全般見させてください、窓口はうちがやりますみたいな、はい、こんな感じでね、家のことはほらチームのポジションとしてうちがやります、はいはい、例えばリフォームのことはうちがやりますとか、はい、なんか車のことはうちがやります、はい、ってやるのをやったんですけど、非常にこれも分かりやすくて、でみんなで考えてニュースレターとかも作ってたので、はいはい、非常に分かりやすかった。これもポジションに宣言することで、あ、こういうポジションの会社なんやっていうのはお客さん分かりますし、はい、なるほど、あ、この宣言するっていうのは非常にいいんじゃないですか。うん、例えば何やったかな、環境に対して何とか許さないとかやってるところもありますよね、はいはい、あれも宣言してるし、あ、ああこういうことなんやなっていう、今やった SDGs が多いですから、はい、いろいろ宣言してる会社だと思うんですけど、うん、ネットとかで検索してみたらたくさん出てくると思うんで、皆さんもなんか今後ね、先ほども言いましたけど、ネットとか YouTube とかで宣伝していく機会が増えますから、はいはい、うまい、安い、早いとかいうキャッチフレーズは大切だと思いますので、はい、僕はもうあのこれ浸透するまで言い続けることが大事で、はい、僕はあの喜ばれる営業設計士ってずっと言ってますけど、はいはい、あのこういうこととか、あ、最近あれですね、動画の最初の時言ってないですね、最近あの見てまいちゃんポーズをこう一生懸命考えてたら忘れちゃったっていう、あのおっしゃる通り、ちょっと瞑想の期間がありましたよ、はい、あのかなりね、あのありましたけど、はい、今後はまた直していきたいと思います、はい、で宣言してみてください、はい、よろしくお願いします、はい、ありがとうございます、失礼します。